姿勢ガイドのコーナーです。今回は下水道政策課と環境保全課、農業基盤整備課から川や海に優しい暮らしを始めませんかをお送りします。私たちは普段たくさんの水を使っていますが、生活の中で使われた家庭からの排水は川や海などを汚す大きな原因となっています。今回の姿勢ガイドでは、日常生活から排出される生活排水の処理などについて、下水道部下水道建設課三瀬さん、環境部環境保全課の飯田さん、農林水産部農業基盤整備課内田さんにお話を伺いたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。生活排水が川や海を汚す原因になるとのことですが、どのようなものが原因となるんでしょうか。はい、台所、風呂、洗濯など私たちが日常の生活の中で使っている水が何も処理されずに川や海に排出されることが大きな原因と言われています。こういった生活排水から川や海を守るためには、汚れた水をきれいな状態にして川や海に戻さなければなりません。自然環境を守りながら快適で衛生的な生活を営めるよう、適正に汚水の処理を行っていく必要があります。汚水の処理はどのように行われているんですか。はい、処理の方法は大きく分けて公共下水道、浄化槽、農業集落排水の3つの処理方法があります。どの方法でも汚水が適正に処理されて川や海に放流されますので、水路などでの蚊やハエなどの害虫や悪臭の発生を防ぐことができ、町が清潔に保たれます。また川や海などの水質をきれいにして水環境をよみがえらせ、そこに生きる生き物の生態系を守ることにもつながります。汚水を適正に処理することはとても重要なことなんですね。汚水処理には3つの処理方法があるということでしたが、それぞれの処理方法の違いなどについて教えていただけますか。はい、それではまず公共下水道についてお話しさせていただきます。公共下水道は処理区域内の家庭から発生する汚れた水を下水道管や中継ポンプを経由して下水処理場に集め浄化するものです。家屋が密集する地域では各家庭で個別に汚水を処理するよりも効率的に汚水を処理することが可能ですので、一定の人口集積がある地域では公共下水道を整備して集合的に汚水を処理することとしています。現在津市では3つの流域下水道処理区と4つの市単独処理区の合わせて7区域で事業を実施しています。下水道の整備にはたくさんのお金と時間がかかりますので、現在も処理予定区域内で計画的に整備を進めており、整備が完了した地域から順次供用を開始しています。下水道の整備にはお金と時間がかかるんですね。はい、そのため下水道が整備された区域内に土地を所有されている方には工事費の一部を負担いただく受益者負担をお願いしています。一つの土地に1回のご負担となります。そして公共下水道が整備され供用が開始された場合には、3年以内に公共下水道への接続を行っていただくこととなりますので、よろしくお願いします。また公共下水道の使用には下水道使用料が必要となります。これは汚水の処理や施設の維持管理に必要な費用のご負担をお願いしているものです。皆さんが毎日の生活で使った汚水を浄化し、川や海の環境を守っていくために、公共下水道の計画的な整備や公共下水道への接続並びに下水道使用料などのご負担についてご理解とご協力をお願いいたします。わかりました。公共下水道が整備されて各家庭が公共下水道に接続することで、川や海、そこに生きる生き物を守れるんですね。では続いて浄化槽について教えていただけますか。はい、
浄化槽はトイレや台所などから排出された汚れた水を微生物の働きを利用して下水道で処理した場合と同程度まできれいにすることができます。しかし使い方を誤ったり維持管理を適切に行わないと放流水の水質が悪化したり悪臭が発生してしまうことになり逆に生活環境を悪くする原因となります。そこで浄化槽の機能を適正に保つために保守点検、清掃、工程検査が法律で義務付けられています。どのような維持管理が必要なんですか？はい、浄化槽の維持管理としてまず一つ目は保守点検です。県に登録されている浄化槽保守点検業者により微生物の管理、機器の点検、消毒剤の補充などを定期的に行うことが大切です。二つ目は浄化槽の清掃です。市長の許可を受けた浄化槽清掃業者に槽内に溜まったおでの抜き取り、清掃などをしてもらいます。3つ目に法定検査を受けてください。保守点検・清掃が適切に行われ浄化槽が正常に機能しているか総合的に判断するために浄化槽法では年1回県知事の指定する検査機関の検査を受けることが義務付けられています。最後に浄化槽の正しい使い方です。浄化槽の保守点検、清掃、法定検査をしっかりしていても正しい使い方をしなければ浄化槽が正常に機能しません。まず台所から野菜くずや天ぷら油などを流さない。便器の掃除などに使用する薬品類を使用しすぎると浄化槽の微生物が死んでしまうので気をつける。ブロワーの電源は絶対に切らない。以上のことを必ず守ってください。維持管理を怠ると浄化槽の機能が低下し悪臭が発生したり汚れた水が流出したりする原因となります。また市ではトイレの水洗化を図り生活排水を処理するため公共下水道の整備とともに浄化槽の普及を進めています。そのため住居専用住宅に浄化槽を設置する方へ補助金を交付していますのでぜひご利用ください。補助金制度については環境保全課電話 229-3140 までお問い合わせください。なるほど、小さな下水処理場を家庭に設置するようなものですね。下水道はみんなの汚水を一箇所で処理しますが浄化槽は個人が責任を持ってそれぞれの家庭から出た汚水を浄化するんですね。補助金を活用し浄化槽を整備し川や海を汚さないためにも定期的な維持管理を行っていただきたいですね。続いて農業集落排水事業についてですが内田さんよろしくお願いします。はい、農業集落排水事業とは農村地域における下水処理事業のことです。市内26カ所の処理区域に施設を設置し共用が行われています。家庭などからの汚水を処理場に集めてきれいに浄化してから水路や川に戻しています。生活排水をきちんと処理することにより農業用水路の水質保全および生活環境の整備が期待されます。なるほど、先ほど教えていただいた公共下水道や浄化槽とは少し目的が異なるように思いますがどうなんでしょうか？はい、基本的には水質保全を行い環境への配慮を行う点では公共下水道や浄化槽と同様ですが農村地域ということから直接皆さんの口に入る農作物に安全な水を与えることができるようになります。きれいな水で育て消費者の皆さんに安心して食べてもらえる作物を作るためには必要な排水事業です。このようにそれぞれの地域に応じた汚水処理施設の一つが農業集落排水事業です。今後も市内26処理施設の適切な維持管理に努め農村地域の生活環境の保全に努めていきます。なお使用料については基本料金と世帯の人数に応じた料金となっております。出生・死亡に伴う変動、移転などにより使用人数が変更になりましたら速やかに本町6階農業基盤整備課または各総合支所地域振興課まで人数変更届を提出してください。
わかりました。それぞれの施設で汚水を適正に処理することで、私たちは快適で衛生的な生活を送ることができ、また川や海の水質やそこに生きる生き物を守ることにつながるんですね。では最後に、汚水の浄化を円滑に進めるため、私たちが日常生活の中で注意しなければならないことはありますか？はい、市民一人一人の皆さんにお願いしたいことは、トイレではトイレットペーパー以外のものを捨てない、危険物を流さない、台所では油を排水口から流さない、米の研ぎ汁は庭木などの巻き水に使う、洗濯では石鹸や無輪洗剤を適量使用する、たくさん使っても洗浄力が高まるわけではありません、お風呂ではシャンプーやリンスを適量使用する、髪の毛が排水口から流れないようにする、お風呂の残り湯は洗濯などに使用する、以上のことを日頃から心がけていただきたいです。わかりました。環境の破壊は短期間で行われます。しかし一度失われた環境を取り戻すには気の遠くなるような時間が必要となりますので、一人一人が心がけていきたいですね。今回の内容について、公共下水道に関することは下水道政策課電話 239-1030、 浄化槽に関することは環境保全課電話 229-3140、 農業集落排水事業に関することは農業基盤整備課電話 229-3174 までお問い合わせください。